はい、皆様おはこんこん、どうもそうすけです。ポッケンパート7やっていきたいと思います。今回はね、ブルーリーグのトーナメントやっていきたいと思います。前回はね、リーグマッチでまあなんとかね、ランクが6位まで来たということで、トーナメントで優勝して昇格試験を受けて、B ランク、何リーグになるのかな、グリーンリーグ、ブルーリーグ、レッドリーグになるのかな、まあ、何でもいいやってことで頑張っていきたいと思います。ってことでトーナメントやっていきましょう。そうだね、まあこれかな、様子見は一番これがいいのかな。さあ来たよ、1位から8位までほんまにいるねまあそらそうか。うわ、一発目からポケモン、そらポケモンか、ピカチュウか、なかなか。スタジアム、リーグは全部スタジアムだったっけ。まあいいや、65か。ラプラス、相性的には最悪ですけどね。いて、防御するボタンを間違えた初心者かよって話ですね。何今の。よし、ピカチュウはまだいいけどな、マスクとピカチュウがしんどいんだよね。いやでもピカチュウ案外攻撃力あるからな。まずいな、ここ、やばい、あやばい、どっち、負けてる、クホホホホ、よし、押せ、よし、危ねうわ、危なかった。やっぱピカチュウは苦手だな。たまにはスタージアム使ってあげるか、使いづらいけど。向こうせこない、めっちゃゲージたまるやん。もらったか、溜まりすぎじゃね、そんなもん。よーし、共鳴ゲージな、共鳴ゲージでしょ。痛い、ここです、よし、決まった、効いたね。押せ、まだ残ってるで、押せ、押せるまで押せ、よし、ふぅ、つえー、普通につえー、こんなリーグ4つある中の3つのトーナメントで苦戦してる場合じゃないと思うんですけどね。まあいいや、まあ、その時、お、来た 4.5、 初めてじゃない 4.5、 嬉しいね。やっぱいい勝負することが大事なんだろうね。いやこれ防御力も必要だね、防御力上げとこう。お、ソードトーナメント50、初級バトルトレーナー25、何もらえる、ゴータンなバトルトレーナーかな、はぁ、あ、足ガブリアスか、まだ戦いやすい。1位負けたんだねもう1位じゃないじゃん、その予選というか初回で負けてたらね。暴走するバトルトレーナー、よーし、スタジアムだね。うわーお、すんごいギャルのがトレーナーですね。ここはもう完全にカウンター狙いでいいんじゃない。やばい、やられた、うか、向こうのがあれか、スピードは速いか、痛い、よし、押せ、ここ、よし、共鳴ギージャー今回使いたくない、よし、やっぱりまだパワー系統の方が戦いやすいね。スピードタイプ、テクニックの方が辛いかな。よし、とりあえずスタージャー行こう、ここ、よし、牽制には最高、
よし、主導権はもらった。向こうはいつあれだね、共鳴バーストしてくるか、メガ進化してくるか。まだしてこないね。もうしていいんじゃないか。もう押せるんじゃないか。いけ、やばい、変なとこしてきた。うわ、うまい。かき消せるんだね、それで。サポート呼べる、スタージ行け。こっちの方が先に切れるからな。よし、押せるとこまで押した。どうだ、いや倒しきれんか。あとは一撃を入れるだけ。よし、ふう、危ない危ない、いい感じだよ。4つ、オフェンスディフェンスはマックスいただきましたね。おお、結構伸びた。自画自賛、それいい称号なのか。で、向こうは4位が来たね、決勝。うわ、マスクドピカチュウだよ、一番危惧してるやつですが来た。無で踊る熱いバトルをしよう。いやー、きついなー。派手好きバトルトレーナー、マスクドピカチュウ。お、めっちゃかっこいい、初めてだこういうシチュエーション。頼りにしてるよリザード。どっちだ、でも長旅になりと考えるとラプラスだよね。ここ、いやーガードもしてくる、ちゃんと。うまい、よし、先制もらいます。押せるときの押せ、押せるときの押せ、やべ、OK。リーチはこっちが長いからね、よし、よし、まあ押せるときに押せたって感じだね今のは。スタージア行くか。もはやガードの内側に来てる気するんだけど、まあそれは仕様かな。よし、これは勝ったでしょう、おそらく。ここです、向こうボーっとしてるはず。よし、決まった。まあ何の問題もなかったね結局は。よし、 3.5 か。はい、ありがとうございます。さあ昇格試験だね。さあ上がったよ、26レベル。どうだ、共鳴スキルも上げといた方がいいよね。お、2万、1、10、100、1000、もう2万。アチーブ達成、何もらえる、ブルーリーグ制覇。よし、負けてもすごく楽しかった、またバトルしよう。めっちゃ謙虚ですね。ビクトリー、ブルーリーグ優勝。よし、1、負けなしだよ今のところ。またお金もらった、20万、1、10、100、1000、まあ10万、100万、200万。お、すげえ、レシラムとクレセリアだって、やば、めっちゃ伝説級のやつもらえたじゃん。いいね、サポート特化型。あ、私服、ドレス。いやでも個人的にはスポーツウェアが好きなんだよねこれ。よし、腕の立つ人もいたんだけど、君の方が強かったね。君の方が、そうだね。次は B ランクへの昇格試験だよ。さあ来たよ、絶対ミュウツー来るよね、間違いなく。キース、なんかかっこいいね。何度でも挑戦できるってことは、
強いってことだよね。いやだな。君たちのバトルは見ていたよ。お優しい声だね。B ランクへ上がる力があるかどうかは。めっちゃ偉そうだね。僕の試験は甘くないよ。C 君だもんね。かかってきたまえ。こういうやつほど墓穴を掘ったりしてくれるんだよね。サポートセットを決めるのって悩むね。よし、じゃあね、個人的にやっぱりこれが使いやすいけど、クレセリアと、レシラムだったっけがいいね。繊細記載だったっけ。あれそうやって読むんだよね。よし、相性は最悪ですが、なんとかなる。緊張しないで。とりあえず、エーフィーからいつも通りやれば大丈夫。やばい、 C 君の危ない。 C 君の完全にあれだったね、立ち位置だったけど。よし、あんまり強くないね。最初のピカチュウのが強かった気がする。弱え、弱いね。どうした？よし。で次に、ブラッキーで近くに来た瞬間に押す。やられた。ここ。よし。半分にしてから使いたいな。決まった決まった。よし、使おう。決まったんじゃね、これは。よし、ふう、あっけなかったね。でもまあ正直この後だよね、おそらくダークミューツーとの戦いが、かなり厄介になるんじゃないかな。 4.5?4 か。おめでとう、さすがだね。よし、お疲れ様。次も上がる。お、上がった。めっちゃ上がるね。スキルポイントを割り振る項目を選んで、どうしよう。いやでも次のミュウツー戦おうと考えてゴリ押しに行くならやっぱり攻撃だよね。お、 B ランクバトルトレーナー、いいよ。あんまりかっこよくないけどね。もうちょっと違う言い方が良かったけど。君たちには十分上に上がる素質があるようだね。では悔しそうだね。試験は合格とし、 B ランクへの昇格を認めます。次のリーグでも頑張ってください。めっちゃけなげになったね。よし、次はレッドリーグか。また選択できるサポートセットが増えるから、バイタウンで準備を忘れないようにね。よ、何かもらえるのかな、また。よし、 B ランク。 A ランクは何やったっけ。やったね、恋キングだって。妨害か、妨害もうっとうしいね。やったね。あ、ムーマージも結構強いポケモンだよね。キュウコも好きなポケモンです。なるほどね。やったね。ロトムとトゲキッス、トゲキッスも強いからね。でもやっぱりレシラム使いたいね。あれ、ミュウツー来なかったね。すごいね。こっからかな。どうし、どう、あ、やっぱ来たね。周りの共鳴エネルギーが奪われていく。やっぱり来たね。あ、そうだね。やっぱり結構ダークな感じの女の子だったね。感じた力はあなたたちなの。めっちゃ言ってくるやん。違う感じだけど。ミュウツー、あの石、共鳴エネルギーを吸収してるの。なるほど。でも。さあ、ミュウツー来るよ。これはお決まりなんだね。あ、この感じはお決まりなんだね。出てくる登場のシーンは。それにしても何回見てもかっこいいね。来た。勝てるか、ちょっと厳しいんじゃないかな。向こうも確実にレベルは上がってるよね。かっこいい。あのミュウツー、強さが読めな
ないよ。まずはいつも通りやってみよう。いつも通りで大丈夫なのか。線になってるし、貫通してくるからなこいつ。よし、押せ。攻撃力なら負けてない。やばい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 。よし、やばい、後ろ取られた。やばいやばい、厳しい。押せ、押せるときに押せ。やばいやばい、危ねえ。今の食らってたら死んでたかもしれない。危ねえ。押し切れた、切れたけど、よし行け。出し惜しみしてる場合じゃないからね、どう考えたって。起き上がりこぼし、起き上がりこぼし。よし来た。いやー削りきらんか。惜しい。やべえ、やばいやばい、死ぬ。なんてなんていい勝負だ。ここでバーストしてくるか。ぐー、負けた。くっそー、もうちょっとだったのにな。やられた。いやー勝てる試合やったね。もったいな。やっぱり最後は共鳴バーストから戻ってたね。でもなんだか前より怖い感じだった。共鳴エネルギーをすごい勢いで吸収してたし、人とポケモンをつないでくれる石がなぜ。本当だね。ところであの子何か言いたそうじゃなかった。うん、何か言いたそうやった。バトル前に言ってたことも何だったんだろう。力を感じるとか前と違うとか、もしかして君を探していたのかな。なんでちょっとにこやかに言うんだろうね。いや勝てたなあのミューツ。トレーナーも出てきたよね。やられた。ここからが。まあでもね、今こんなこと言ってもしょうがないんで、次回はねこのレッドリーグ、頑張っていきたいと思います。いやー惜しかったね。57ぐらいまで行ったのにね。いやーあいつのそのなんていうの、バーストする率だよね。いやーまさか1回2回もしてくるとは。まあさすがって言ったところですかね。さすがチートキャラ。うん、ということでね、ご視聴ありがとうございました。また次回はレッドリーグやっていきたいと思います。それではね、ソウスケでした。さようなら。